まことに小さな国が開花期を迎えようとしている。小さなといえば、明治初年の日本ほど小さな国はなかったであろう。産業といえば農業しかなく、人材といえば300年の間読書階級であった旧士族しかなかった。明治維新によって日本人は初めて近代的な国家というものを持った。誰もが国民になった。不慣れながら国民になった日本人たちは、日本史上の最初の体験者としてその新鮮さに高揚した。この痛々しいばかりの高揚がわからなければ、この段階の歴史はわからない。社会のどういう階層のどういう家の子でも、ある一定の資格を取るために必要な記憶力と根気さえあれば、博士にも管理にも軍人にも教師にもなり得た。この時代の明るさはこういう楽天主義から来ている。今から思えば実に滑稽なことに、米と絹の他に主要産業のないこの国家の連中が、ヨーロッパ先進国と同じ海軍を持とうとした。陸軍も同様である。財政の成り立つはずがないが、ともかくも近代国家を作り上げようというのが、もともと維新成立の大目的であったし、維新後の新国民たちの少年のような希望であった。この物語は、その小さな国がヨーロッパにおける最も古い大国の一つロシアと対決し、どのように振る舞ったかという物語である。ありがとうございました。あの試合終わったと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。造成反対。お疲れ。ナンバーワン。待て。俺らが食わないとみんな食べれないから。待てよ。早く食べてよ。待てよ。みんな来してるんだよ。いただきます。二人とも誕生日おめでとう。じゃあ抱負を聞かせていただきたいです。一人ずつ。25歳の目標。まともな服を着る人。はい、僕です。それ僕です。食うの下手すぎでしょ。さすが民族に。糖尿病。ミスター糖尿病。私食えないんで。マジ。赤城さん、はい、食べました？あ、どうぞどうぞ。今日なんだ。いただきます。イカとかじゃないんだよ。イカ？いや、全然うまいことなってないですよ。
んか分からん分からん、私の誕生日は完全に毒が裏返った、金宮のボトルとめっちゃいいよ、金宮のボトルとハブシュのボトル裏返った、言わないと、いちごうまいちごだけ広がってました、そうそう、ね、今年の抱負は、ぶっかまします、いいね、来週ウルトラじゃん、ぶっかまします、あ、オッケー、ウルトラにジャンプしよう、やばい、せーの、あー、こんにちは、今10時57分で、ウルトラジャパンに向かっております、今日はね、みんな楽しく、ね、遊べたらいいなって思います、それじゃあ、ウルトラジャパンジャンプしたいと思います、はい、3、2、1、愛想なんですやってまいりました、どこに来たんですか今日は、てかなんでできるじゃん、ウルトラジャパン20231日目でございます、こちらウルトラのパスです。ありがとうございます。遅くなりました。頑張ってください。はい。こちらこちらです。あ、逆なんだ。並んでんだ。こんにちは。ソイジョイ。こちらはどちらですか、ウルトラジャパンに参りました、はい、あの今回は育童が DJ するということでちょっと駆けつけて参りました、はい、あ、違う、てか一緒だったんだけど、ガイリプリンス、違うよ、ございます、じゃあ育童を祝してかっこいい、乾杯、来年出ような、みんなでレジスタンス出よう、な、出るからにはやっぱレジスタンス、飲みましょう、飲みましょう、持ってください、飲みましょう、いいっすよ、レジスタンスに、レジスタンスに、キピッ、ダメWhaaaaaa!
ナンパしたやつ誰だよ。出てこいよ。おい。